Nice to meet you! 龍馬抜刀斎です。本日はですね、拙者、こちらの風船100個を1分間に、この日本刀のドリューで、まあ、拙者の侍としての力を、リスナーの皆様に見せる時が来たっていうことです。期待しててくれよな。まあ非常にめんどくさくはあるのですが、まずはこの風船を100個膨らましていきましょう。大丈夫、歌ってるからね、結構肺活量ありますので。ああ、地主が飛び寄って、なかなかしんどいぜこれ。でももうね、先はね、ゴールは見えてきてるんで、このまま突っ走りたいと。はい、ということでですね、こちらに風船100個用意しました。しかもちゃんと大きい風船とちっちゃい風船も用意しました。人生の敵の数は時に大きく、時に小さく、敵の数も35億。悪いが今回ふざけは一切なしで行かしてもらう。拙者はこの剣で、拙者のこんな剣でも一人でも多くの風船を倒したい。拙者は今一度人斬りに戻れ。このアラームを押したら行くでござるよ。よーいスタート、ゴー。三剣流流追戦、おのれガッツ。やばい、終われ。あ、やばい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 、思った以上に終われ、終われ、手切る、やばい、やばい、あと拙者は未熟ゆえに、ワン、ツー、サン、シー、ファーキングジャパン、ファーキングビモ、辛いこともあるけれど、光さすその場所までたどり着いてみせる。チャンネル登録よろしくお願いします。売名かーい。